これから地下鉄で向かいます。結構エスカレーター日本よりは早いです。でも昔よりはちょい遅くなった気がします。葵の身長も大丈夫な余裕で持てます。日本はちょっと高いんですけど、タイは余裕で持てるのでいいです。ほらほら、いいよ歩いてて。入り口のところで靴を脱ぎます。